お客様のご注意をお願いします。伝統と実績の近代予備学校大阪校、近代観光&ガイドビジネス専門学校へお越しの方は次でお降りください。緑地公園です。左側の扉が開きます。ご注意ください。緑地公園。ライトは緑地公園。席の温泉。最近、マジで最近見ていかんと、